蚊がいるんだよ最近、うん、あれもうそうなってんだよみんな。これね、またちょっと一回言っとくか改めて、うん、分かってないからみんな、うん、蚊って8月と思っちゃってるからね、多分カレンダーとか桃鉄のカレンダー系のやつで、まあ、何かしらで蚊が描かれるのって8月でしょ、うん、もう違うんだよ。8月暑すぎて蚊がいないんだよ。あ、逆にね。でだろうな、そんなことだろうと思ったよ俺も。で今すごいでしょ、むちゃくちゃおるよ蚊。だからもう何にも、そのもうもちろんスプレーとかもせず歩いて公園とかでもう座るでしょ、うん、もう終わり終わり終わり。めちゃくちゃ蚊いますからね。100箇所噛まれたもん。100箇所噛まれるよ本当、下手すりゃ、うん、すごいですからね。100箇所噛まれたもん。動けすぐ20箇所目ぐらいで、さすがに20箇所目にはもう移動しろ公園で缶ビール、ちょっと夜気持ちいいけど缶ビール。でもそんなのもう本当に刺されるな。でこれから今なんで、今今だな。でここなんてもう外とほとんど一緒ですから、蚊も普通にいるし、うん、いやほんでその夜とかエアコンとかもうつけるほどでもないか、うん、最近ようやくな、うん、ようやく、うん、まあ昼間はいるけどな、うん、夜はな。ね、もう窓を開けたか。あ、もう無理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 。だって洗濯物を取り込む一瞬で入ってきますよ、ね、入って帰ってくる。すごいだろ。待っちゃったんだ。待ってんだよ。そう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 待ってんだよ。行列のラーメン屋のぐらい対抗しながら待っとね、こう。大変だろあいつも。こうやってだってそのしんどいでこれだってその多分こうじゃなくこうその何、うん、停滞する動きでいやでもそうだろ、うん、そうとしか思えない。だって一瞬だよ、一瞬取り込むなんて、うん、ガラガラガラってピューって、そっからもうそっからもう家中をな、で耳の音でうーんってあのもう例のやつ聞くるよ、もうえーってやるけどな。やる。いやでもやっぱ入ってくる。もう今は一番気をつけ時、絶対いるからみんな。その でかいだろ、なんか最近から。でかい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 んで、でかいやつがもう本当に一瞬で入ってくるから、もうあの玄関でも入ってくるしな。もうちょっとそうそう入ってくる、余裕で入ってくる、余裕でってくる。待ってんのこうやってずっと玄関でな。玄関そんなことするかが、もうちょい森の方行けよと思うけど、ふわーって待ってますからね。人里におるん、人里というか家でアパートの前でこう大変だろあいつも。なあそろそろ洗濯干してあった方が浮くんじゃないいやそうだろ、洗濯物干してある家の窓に行ってずっとあれそろそろ取り込むぞ、起きて起きて開いた。だってほぼ 100% 入ってくるからな、洗濯物取り込んだら入ってくる。すごいよ。もうちょっとこれは気をつけ、これから蚊はもう10月だと思っといてもういいぐらい。9月10月笑いすぎだろ。蚊は9月後半から10月のものになるんで、これからは喋れなんかすごいよな、蚊が生活できない暑さになってるってことも。うん、すごい。これから蚊は9月10月の風物詩なんで、ああ季語としても変わってくるよ。もうずれるよな。もうもうずれてきたな、ほんとずれるから。もうみんなあの無比とかも積極的に売るのは9月ぐらいした方がいい。ああ虫除けスプレーとかも。そうね、虫除けスプレー今いるんだから泣くな気をつけ、もう腹立つ、ほんと今一番腹立つからね。ほんま気をつけましょう。ああ平日毎日愚痴を更新しています。ウエストランド井口の愚痴ラジー。